プロ直伝ツヤ髪になるドライヤー。毎日のドライヤー本当にめんどくさいですよね。でも毎日使えば使うほど髪がツヤツヤになるドライヤーがあるんだけど、もう知ってるよね。1、マグネットプロドライヤー。テラヘルツ波で髪の内部からも乾かすことができるよ。2、リファビューティックドライヤー。ハイドロイオンを髪に届けて髪をしっとり仕上げます。3、レプロナイザー。バイオプログラミング効果で髪質が改善するよ。あなたが使っているドライヤーはこの3つに当てはまりましたか？日本のツヤ髪を取り戻す。